アプローチが苦手な方へ、どうも、ジャです。こんにちは。そんな方は、クラブを振り子のように扱いましょう。トップ、ざっくり、二度打ちなど様々なミスが多い方は、ゴルフクラブの動きをグリップ圧等で牛耳ってしまい、振り子の運動が起こっていません。そうなると、体が動きすぎてしまったり、スイングテンポやリズムが安定せず、ミスになってしまいます。そのため、グリップエンドをつまんで、振り子のように動かしていただき、振り子の動きを止めないよう、そーっと両手でグリップしてボールを打ってみましょう。その際、グリップ圧が緩すぎるとフェース面が暴れるので、そこだけは注意してこの練習を行ってみましょう。ぜひ参考にしてみてください。ありがとうございました。